こんにちは、下川です。たくさんね、今まで講座してきましたけども、多くの受講生さんに結果を出していただくことができました。ガチガチさんの施術に自信がついたとか、施術が楽しくなったとか、指名が増えたとかね。しかし逆に結果を残せてない受講生さんもいらっしゃるというのも事実です。だからこそ思うんですよ、もっと結果を残せる講座にしたいんです。そこで考えたのが、講座の内容を動画にして予習復習に使ってもらったらどうなんだろう。しかも超わかりやすい動画にしてね。ホワイトボードに書いてあるこの内容っていうのはテキストでダウンロードできるようになってます。プリントアウトしていただいてね、メモなどしてご活用ください。ガチガチさんには曲げ指が効きます。ロスを少なくする効率のいい押し方、手首を入れることで、入れるだけでは絶対効かないですよね。そこで重要なのが支えです。ぎゅーっと握れるようになってください。この力非常に重要になってきますので、4指の力、5指の曲げ指の力強くなったら施術の幅が広がります。ただし肘の使い方、正しいポイントを解説していきます。硬さを感じれば自動活、前も取れるよ、5000ね、5本取れます。青色で書いてある内側後筋、3つですね。下に潜り込ますような、そしてこの細かい突起をこれ全体を三角筋からこの筋肉を真ん中ラインを取っていきます。ラインね。はい。ここにまっすぐ。ここも明らかに硬く束感が出てきますので、両サイドにある溝に、で圧方向は少ない体重圧を真上から真下に、筋肉のヘリですかね、これをね上に持ち上げていく、両足で支えて効かす。でここから上腕筋、またはすぐ上、すぐ下、束感の一番てっぺん、もっと曲げる必要があります。はい、入れます。ぎゅー、両手の圧迫を行う、振り込ますよ。手首をしっかり持って肘曲げてあげると、ぎゅーっと効かせます。スキルアップしたご自身をイメージしてご参加ください。あなたの期待に応えてみせます。